このような沖縄の人たちを先住民族だっていうふうになってますけど、ご存知のように議会で我々は沖縄の人は先住民族だ、認めてくれと言って陳情を上げたりデモをやったり、そういったことはないですよね。本来この国連勧告というのは沖縄県民が我々の琉球の少数民族として認めろという大きな声が上がって、県議会でも市議会でもよし、みんな先住民族になろうと、我々はもともと琉球民族なんだと、もう日本といつまでも一緒にやってらんないというのがほとんどの沖縄の人が賛成をして、沖縄県議会で可決をして、新垣県議とかも我々は先住民族だって言って国会に陳情に行って、それでも国会が認めないと、じゃあしょうがない国連に訴えようと言って国連に訴えて、それで初めて出る勧告なんですよ。おかしいじゃないですか。琉球の人たちが先住民族と認めてくれというのを国会でデモなんか起きましたかと、起きてないわけです。じゃあ誰がそんな嘘を伝えたかというと、こういう方々なんですね。犯人、島袋淳、琉球大学。この方は2014年7月結成の沖縄県白書実現し未来を開く島ぐるみ会議に関わり、現在事務局次長および国連部会長を務めると。これは私が勝手に書いたんじゃなくて、反差別国際運動発行小冊子、日本と沖縄常識を超えて公正な社会を作るためにという本をお金を払って買ってプロフィール引用したものでございます。でかなりの犯人はこの上村秀明という方でございます。 NGO 市民外交センター、1996年以降琉球民族の代表の国連における活動を支援、2015年尾長武沖縄県知事とともに国連人権理事会に参加、専門は国際法人権法平和学と。このような方が沖縄の人たち、もしくはアイヌの人たちの先住民族だという国連の勧告を出すために頑張った方でございます。ご存知の方いますか？知り合いの方いますか？この方が沖縄の人たちを先住民族としています。私一度この方に公開質問状を出したことがあります。どのような根拠でもって沖縄の人たちを先住民族として、どのような権限で国連に沖縄の人たちを先住民族と訴えたのか、すべての沖縄県民が納得できるように説明を求めるという公開質問状をこの方に出したんですね。全く返事がないですね。裁判で訴えるってやりたかったけど財力がないんで、できれば民事訴訟をやりません。今の日本の怖いところは沖縄の人たちは先住民族だということを勝手に嘘を出まかせを国連に訴える権利は保障されていますけれども、その訴える人たちを止める権利がないんですよ。無理やり止めたら私は犯罪者になっちゃうんですね、残念なことに。だから訴えるとしたら民事しかないんですよね。本当はこのようなことは国家を破壊する国家分裂罪だから逮捕してくれというように言いたいんだけども、残念ながら今の日本にはそのような法律がないんですね。だからどのようにしてこのような人たちの動きを止めるか、分かりやすく言えば 0.0001% の人たちが私は琉球人だと思って、国連はこの 0.0001% の人を 99.999% の沖縄県民の声だと勘違いをして勧告を出しているわけです。このようなトリックがあるわけですね。これをどう止めるかということを考えないといけないと思います。あと反差別国際運動、今だと通称呼ばれております。この反差別国際運動の実態は部落解放同盟中央本部であります。この方々がこんなことを言っています。ホームページから引用しています。日本にも人種差別があります。その影響を受けているのは部落、アイヌ、琉球、沖縄の人々、日本の旧植民地出身者とその子孫、そして外国人移住労働者ですと。琉球、沖縄の人々は人種差別されていると明言しているんですよ、ホームページで。これ沖縄の人に断り入れましたかね。これも県民が訴えないと嘘つき放題ですよ。なんで県民の代表でもないし県議会でも諮ってないのに勝手に沖縄の人たちを先住民族だと国連に訴えに行くんだと、お前たちは詐欺じゃないかと、県民を騙してるんじゃないかという資格が私たちにあると思うんですよ。黙ってると彼らの嘘を放置して私たちの子供が知らない間に先住民族になって、その後中国の自治区になってしまいますからね。これはあってはならないことです。あと琉球先住民族の会というのがありますけれども、これは裏付けは取れてませんが、どうもこの上村秀明が沖縄の人たちを先住民族だと送るために作った NGO のような感じであります。要は本土の人が沖縄人の先住民族にしようと思って、じゃあ誰を代表としていくかと。琉球湖先住民族の会って、これ県議会で県民の代表としての承認もされてないのに、なんで勝手に県民の代表として行くんですか。おかしな話であります。以上、ご清聴ありがとうございました。